はい、今日はですね、日曜日です。東京は緊急事態宣言が延長されちゃいました。まあまあバイクで一人なので、密にならないように、でももちろんあの感染ですね、防止はちゃんとしてですね、来てます。で今日はですね、本当だったら新静岡インターチェンジで降りて、行けばよかったんですけど、間違えてですね、新清水インターチェンジで降りちゃってですね、だいぶ遠回りになってます。今日の目的地はですね、一応井川ダムというところに行こうかなというふうに思ってます。でそこにもですね、夢の吊り橋っていうのがあってですね、この前行ったあの須磨田橋の、まあ、夢の吊り橋よりはちっちゃいらしいんですけども、まあ、あのあれ面白かったんでね、またそういう同じような体験ができるかなというふうに思って、行こうと思っています。でまあ、須磨田橋の方はね、あのこの前も言った通り、あの時間帯通行止めになったりとかして、なかなかあの時間がかかっちゃったりとかするんですけど、あのこっちの井川ダムの方の夢の吊り橋はですね、いまいちマイナーらしくて、そんなに混んでないんじゃないかなというふうに思っております。井川に向かっていきます。今結構ね、同行してた車たち、梅ヶ島温泉の方に行くのとこっちの井川の方に行くのと分かれましたね。こっちの方がやっぱり井川に行く方が少ないですね。ここから井川まで38キロだそうですね。いやもう結構涼しいわここあ、すごい河原でキャンプやってる、キャンプというかバーベキューというかね。あ、それは側溝に入るんですね。河原キャンプかな。前の軽自動車は井川の方に行くんですかね。まあ旅は道連れ、ゆっくり行きましょうかね。はい、前にいないから鳴らせられる。前はねいたからね、さっきね、
ずいぶんまるっきり左に寄ってなかったよね。したよ。うわすごいなこの高さ。いや着きましたよ井川五郎ダム。はい、でここのね右にね駐車場があるんですよ。今ですね、この井川湖の夢の吊り橋に向けて歩いています。まあ普通の舗装路なんですけどね、まあ歩いていくとなるとなかなか こっちみたいですね、夢の吊り橋。いやすごいとこですね。大丈夫でしょうか。いや、なかなかすごいですよ。またですね、このすごい道ですよ。アーノルド・シュワルツネッガー主演登山道って感じですね、本当に。忽然と現れました。これが、夢の吊り橋ですね。スマタ橋の方にあるやつよりもだいぶ小ぶりですけれども、まあ、ぜひ行ってみたいと思いますよ。あそこと違ってね、全然人いません。はい、行きたいと思います。まあいや結構高さはあるね。あで揺れる。ちょっと待った、スマートフォンとか手に持ってると揺れて落っこちそうだからちょっとやめます。あすごいすごい。いや結構揺れますよこれ。結構怖い。結構怖い。いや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 怖いですよこれ。
構怖え、マジで結構揺れるし、こんな感じですよ。はい、こんな感じです。こっちがいいかな。ちょっとね、これで行こうかね。あ、怖い結構怖いです。あ、しかかった、まずい。あ、怖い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 。はい、じゃあまた、これね、人があんまりいないからね、ここでね、随分とあのとどまって、撮影とかできましたけど、夢のね、妻田峡の夢の釣り始まったらなかなかそうはいかなかったですからね。いやいやいや、結構怖い怖い。なんかあの Google アシスタントがなんか、おー怖い、あ、怖い怖い怖い。結構ね揺れます。はい、よくわかんない、よくわかんない。いや、またこれがすごいですよ。ちょっとね、またじゃあ行きますよ。大井川鉄道井川線の、廃駅ですね。なんだっけ駅の名前忘れちゃった。道平っていうのかな、道平駅跡、ここがあの井川線のですね、終点だったそうです。あのダム建設とかね、あのそういうのの資材運搬のための駅だったそうですよ。で今はね、あの遊歩道になってるんで、あの井川まで歩いていけます。今現在地ここですね、やっぱそうですね、こっち行くと道平って読むんでしょうか、ちょっと呼び方があれですけど、あのその駅跡に行きます。ちょっとせっかくなんで行きたいと思いますよ。まああのここはあの資材運搬の駅だったらしいので、旅客輸送はしてなかったそうです。あ、レールがありますね。これは、どうだ、もともと井川、大井川鉄道の井川線とかはですね、ナローゲージだったらしいです。いいですね、こう配線、あとまあなんかあの井川線自体ここは休止らしいですけど、まあ再開するあれもないですね。もう、サビサビですし、はい、これあれですね、あのこういうカーブなので、脱線しないようなガイドレールってやつですかね、これね。風に、旅客輸送をしてたんなら、車窓からの景色はこんな風に見えたんでしょうかね。ちょうどね、この枕木がね、歩くにはちょうどいいです。これこのこれなんて言ったっけ、石のこと鉄道用語で忘れちゃったけど、その上を歩くとね、ちょっとゴツゴツして、ちょっと歩きづらいんですけど、枕木の上を歩くと、すごく歩きやすいです。でここまで来るね、井川線も、ついこの間行ったですね、長島ダムのところからは、アプト式で登ってくるそうです。90パーミルっていうですね、すごい、傾斜を、
あの歯車ですね、線路のこの真ん中のところにこう歯車をかます、あのそういうのがあって、電気、機関車で、押し上げるそうです。引っ張るんじゃなくて押し上げるんだそうです。ついこの間の須磨田橋行った時とかそんなこと全然知らなかったんで、なんか高いところに、大井川鉄道走ってんなとかそんな風にのんけに見てましたけど、あのそういうことらしいです。でそもそもその長島ダム自体も、もともとはその、今はダムの方に沈んじゃった旧線の方があったそうです。でこの前ね見たところで、あのキャンプ場があの長島ダムのところにありましたけど、あそこが、なんか駅跡だったらしいです、ね、そんなこと全然知らなかったですからね。はあ、トンネルですね、はあ、おお、なんか本当すごい声が響きますよ。あ、でそうそう、あのそのイカ船自体もね、平均時速が、まあ、そういうアプトで登っていくっていうところもあって、30キロ。お、なんかヘビ。何ヘビですかね、これ、わかる？あ、なんかね、そう、ヒルがいるみたいなんで気をつけないと気がついたらチューチュー吸われてるかもしれないんで、まあ、あの今日 長ズボンと、長袖ですので、肌の露出してるところは、まあ、首筋のところとかですけど、だけなんで、あんま大丈夫かなと思うんですけどね。あの靴もあのスニーカーとかじゃなくて、一応ねこういう靴なんで、あのヒルがあの侵入できるような靴ではないんで大丈夫だと思うんですけどね、まあ、ちょっと、用心していきたいと思いますよ。一応到着です、はい、ここでレールは途切れてます。で本来ね、まあまあずっとこういう風に伸びてて、ここですね、ここからあの伊香の駅の方に、行くわけですね。ここが元々の、多分トンネルだと思います。まあね、こうやってなんか傾斜してるもんね、なんかこういう風な感じだよね、なんとなくわかるよね、はい。あとこれあれです、枕木ですね。はい、とても面白かったです。ここはですね、井川ダムの、ダムの上ですね。これ伝わりますかね？結構高いっすよ、これ。お、怖怖。こんなですから、こんな。あそこにあれですね、なんか、あの、レールがありますね。で、あそこに、なんか、あります。なんかしか言ってない。いやちょっとですね、あんまお腹空いてないんですけど、ちょっとご飯食べに行きます。ここが井川駅なんですね。やってんのかな今日。
アルプスの里に、来たんですけど、ご飯食べようかなと思ったんですけど、当日も完売だそうなんで、しょうがないんで、いいです。お腹あんま空いてないんで、まあまあ、このまま温泉行っちゃおうかなと思います。